どうもこんにちは、高博です。今回はディズニークリスマスが本格スタートした東京ディズニーシーへ行ってきた時の動画になります。厳密にはスタートの1日前の準備公演などが行われた日なのですが、無事にハーバーグリーティングも開催されて、ディズニークリスマスを存分に味わうことができました。その他、新しく導入されたモバイルオーダーを利用してみたり、クリスマスグッズを購入したり、今月のアトラクションの休止情報なども動画内でお伝えしているので、近日ディズニーシーへ行かれる予定のある方はぜひ参考の一つにしていただけたら幸いです。今回もよかったら最後まで見ていってください。今見ていただいたように、パーク内ではあらゆるところでクリスマスのデコレーションがされているので、今回はそれらを中心に見て回りたいと思います。そしてこの日は朝から雨が降っていて、入園した時にはなんとか雨は止んだのですが、見ての通り風がすごく強くて、ハーバーグリーティングがやるかどうかちょっと微妙なところでした。なんかもう雨は止んで空も晴れているのに、とにかく風だけが強い一日でした。ではひとまずアメリカンウォーターフロントのクリスマスの装飾を見に行きたいと思います。ウォーターフロントパークの方もクリスマスらしくなっていて、ツリーなどが飾られています。この辺りは夜もとても綺麗なので、また後ほど来ようと思います。それではディズニーシーのクリスマスのデコレーションの目玉である巨大なクリスマスツリーを見に行きたいと思います。ディズニーシーのこの規模のクリスマスツリーはもう本当に久々なので、とにかくこれをとても楽しみにしていました。そしてこの日はクリスマスグッズ販売の初日だったので、お店に入るためにスタンバイパスの取得が必要でした。でスタンバイパスを取っていて、間もなくその時間になりそうだったので、こちらのエンポーリオにやってきました。
グッズを少し買いたいと思います。それでは今度はパークの少し奥の方まで行ってみたいと思います。クリスマス限定のリルリンリンのカプセルトイのスタンバイパスの時間が迫っているので、ショップがあるマーメイドラグーンまで行きたいと思います。マーメイドラグーンにやってきました。マーメイドラグーンの中にあるマーメイドトレジャーというお店でカプセルトイを購入することができます。無事に購入することができました。こちらはサブチャンネルの方で開封して紹介をしているので、よかったらそっちも見てみてください。それではお昼ご飯を食べようと思うのですが、せっかくなので今月から導入されたモバイルオーダーを利用してみたいと思います。こちらを使えばパーク内のどこにいても事前に注文することができて、レストランの行列に並ぶ必要がありません。モバイルオーダーの利用には公式アプリを使用します。現在 C ではカスバフードコートとユカタンベースキャンプグリルで利用が可能です。お店を選択したら利用したい時間を選択します。そして購入したいメニューを選択します。選択が完了したら注文を確定して、各支払い方法で事前に決済を行います。この画面が出てくれば注文が完了なので、指定された時間帯にレストランへ行きます。時間になるとこのように画面が変わるので、レストランへ向かい、到着したら商品を受け取るをタップします。こうなると提供の準備が開始されるので、席を確保してお知らせが来るまで待ちます。この時は5分ほどでお知らせが来まして、このように画面が変わりました。指定されたカウンターまで向かい、商品を受け取ります。無事に商品を受け取ることができました。今回注文したのはベジタブルカリー中辛840円です。まあ、このカレーに関しては食べたことがある方もたくさんいると思うので、レポートは省略させていただいて、今回はあとはモバイルオーダーの注意点に関してもお伝えさせていただきます。この日モバイルオーダーを利用した際は、全体的に割とスムーズに注文から受け取りまで完了できたのですが、この後先日ランドでも利用したところ、少しだけ注意しなきゃいけないなと感じた点がありました。まずランドで利用した際は混雑していたため、11時頃にモバイルオーダーを利用したところ、最速の受け取り時間が15時頃になっていました。なので当日の混み具合によってはかなり先の時間帯の注文しかできなかったり、最悪の場合その日分の受付が早い時間に終了してしまうこともあるみたいです。そしてもう一つが、今回はレストランに到着して商品を受け取るをタップしてから5分も経たずに受け取ることができたのですが、先日ランドのグランマサラのキッチンで利用した際は商品を受け取るをタップしてから20分ぐらい待ちました。列に並ぶ手間は省けるのでそれはありがたいのですが、結局待つ時間は発生する可能性があるため、その後に予定を入れる際はご注意ください。まあ、まだこのシステムが導入されて数日しか経っていないので、今後いろいろと改善されればいいなと思います。それよりもこのモバイルオーダー自体が導入されたことが本当に良かったです。ここから利用可能なレストランがどんどん拡大していけばいいなと思います。それではまもなくディズニークリスマスグリーティングが始まるので、メディテレーニアンハーバーの方に戻りたいと思います。
で風はまだまだ強かったのですが、結果から言うとこの日は一応クリスマスグリーティングは開催されました。でただこれから見る1回目の内容は完全版ではなかったみたいです。次 C に来た時にまた完全版をしっかりと見ることができればいいなと思います。そして今日はリドワイルから見ることにしました。クリスマスグリーティングの映像はフルバージョンをサブチャンネルでアップしているので、気になる方はよかったらそっちも見てみてください。クリスマスをお祝いしましょう。なお強風により公演は中止となる場合がありますので、あらかじめご了承ください。無事に見ることができてよかったです。この日はこの後様々なクリスマスフードを食べたりもしながら1日を過ごしました。パークフードの紹介はまた改めて別の動画で紹介させていただきます。Thank you.
それでは引き続きパーク内を散歩したいと思います。ミステリアスアイランドに入りました。センターオブジェアスは2023年11月21日から12月20日まで1ヶ月ほど休止になりますのでご注意ください。やりたいことがあったのでまたアラビアンコーストに戻ってきました。そしてマジックランプシアターは2023年11月1日から来年2024年の2月18日まで結構長めの休止になっているのでご注意ください。それではアラビアンコーストでやりたかったこと、アブーズバザールでボール転がしゲームをやりたいと思います。今現在はゲームに成功するとリルリンリンのクッションがもらえます。でただかなり人気でゲームをするのに1時間ほど並びました。ゲームが終わったらすっかり暗くなってしまいました。せっかくなのでパーク内のクリスマスの夜景も見たいと思います。ケープコットにやってきました。ケープコットもクリスマスのデコレーションがたくさんされていて夜景もとても見応えがあります。それでは間もなく Believe Sea of Dreams がスタートするので見に行きたいと思います。今回は久々にミッキー広場から見ることにしました。1万年通ってるかい？
特別だと証明するために命を懸ける必要がある。ユージンを監視に行って。ユージン。ということで、クリスマスの東京ディズニーシーで遊んできました。なんとか強風に耐えてハーバーグリが開催されてよかったです。正直ショーパレなどのエンタメに関してはディズニーランドの方がクリスマスのパレードをがっつりとやっているので、その分シーは物足りなさがありますが、クリスマスの装飾がされたシーの景色は日中も夜もとても魅力的だなと思いました。来年こそはクリスマスに本格的なハーバーショーが開催されたらいいなと思います。まあ、とはいえ今年もまだクリスマス期間にシーへ行ってクリスマスフードをいろいろと食べたいと思います。ぜひコメントで皆さんが気になるディズニーシーのクリスマスフードを教えてください。参考にさせていただきます。それでは今回の動画はここまでです。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画もしよかったら高評価、コメント、チャンネル登録をお願いします。そして Twitter や Instagram、サブチャンネルもやっているので、こちらもぜひ概要欄からチェックしていただけたら嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。